いおりもみたいな嫁欲しい。やめた方がいいと思う。本当に。やばい。本音が出た。やめた方がいいと思う。お部屋片付けないし、休みの日はずっとゲームしてるし。本当に？いおりもみたいな嫁は確かに欲しい。本当に？ご飯作んないし、すぐになんか謎に雑誌の付録とか、ガチャガチャするって言ってガチャガチャして、そのガチャガチャやったものも次の日にはなくして、あれどこ行ったっけって言いながら部屋ぐちゃぐちゃにして探すみたいな人間ですよ、よりもえは。でも大雑把な分優しいです。あとね、めっちゃこんな感じでちょっとエッチです。はい、へへ。やばい、本音が出た。